やってきた人間なんですけど、現在まあ修士替えしまして、まあ、環境保全論、それから資源エネルギー論というのを専門に、研究しています。主に、まあ、地球環境問題をどう克服するかということでですね、まあ、国内外の調査をしながら、特に現在は自然エネルギー、再生可能エネルギーですね、これの普及をどうするかということを中心に研究をしています。で今日はまあ、先ほど映画でご覧になってですね、なんか随分こう閉塞感を持っておられるんじゃないかなという気がしてます。つまり、まあ、原発なくなるのはいいけれども、なくなったらエネルギーはどうなるんだ、さっきまあ小出さん、兄弟原子炉の小出さんが言われたですね、使わないエネルギーを使わないしかないんだというふうな言われ方をしてましたんで、まあ、ちょっと気になってるんですけど、その辺を含めてちょっとお話をさせていただこうと思います。用意した資料がちょっと多すぎてですね、かなり走ることになるかもしれませんが、よろしくお願いします。まず最初に地球温暖化問題がですね、このままいきますと破滅的な未来をもたらすというのはもう非常にはっきりしてきてます。これは IPCC の報告書等でですね、明らかになってますので、それを克服するにはですね、2050年までに、世界の CO2 排出量 50% 以上削減、日本なんかの場合ですと 80% あるいはそれ以上の削減というのが不可欠です。それがやれなければ、まあ、地球の気温はですね、21世紀中に2度以上、そうなると、まあ、不可逆的なですね、現象まで含めてですね、大変な事態が起こるだろうというのが科学的な現在の結論です。でそれを今言ったようなですね、大幅な削減を成し遂げようと思いますと、まあ、省エネもちろん非常に重要ですが、それだけではなくって CO2 を出さないエネルギー源への転換というのが不可欠です。でそのエネルギー源として2つあってですね、これは CO2 の排出量をエネルギー別に示したものですけども、原発か自然エネルギーかということになっているわけですね。で日本はそのうち、まあ、原発を重視して走っているということになっているわけです。でところで、まあ、この地球温暖化問題、非常に重要な問題になっているんですけども、日本は非常に立ち遅れています。原発との関わりでもですね、これご覧になっていただいたら分かりますけど、仮に原発を増やすことで CO2 を減らしているとすれば、日本は先進国の中で最も CO2 を多く減らしていなければならないはずです。ところが原発の基数は日本が一番増えていて、ドイツやイギリスは非常に減っている。ところが CO2 は逆に、ドイツやイギリスは大幅に減らしていて、日本は増えていると、こういう状況があります。世界銀行がですね、温暖化対策の評価をしたところですね、まあ、こういう順番になってまして、ドイツは G8 の中では最高、日本は62位で先進国中最下位です。70カ国、途上国も含めて、評価されてですね、そのうち62位ですから、まあ、最低ランクですね。で結局何が問題かと言いますと、まあ、ここに1990年と2005年のですね、エネルギー量を種類別に見せてあるんですけども、青で示したところをご覧になったら分かりますけれども、石炭と天然ガスと原子力を増やしているわけですね。つまり原子力は CO2 を出さないけれども、石炭は大幅に出すわけです。石炭は最も出すわけです。ところがそれを電力生産、特に火力発電のところで非常に増やしていると。だから原発いくら増やしたってですね、石炭が増えてその分増えてしまっている。おまけに原発はいろんなトラブルで止まってしまってですね、さらに重油火力とかそういう CO2 を出すエネルギーを使わなければいけないということです。で、日本とドイツと比較しますとですね、これ赤が日本の原発の数と、それから設備容量ですね、出力、
を示しています。90年から、つまり京都議定書の基準年からですね、どう変化してきたか、こんなふうに増えてきたのに対してドイツは減少している。もっと以前から言いますと、ドイツはもう17期ぐらいですか、13期ぐらいですかね、減らしているということになります。さらに、ほとんどの先進国がですね、原発は今まで減ってきてます。北米、アメリカ、カナダ、それから西洋の原発保有国9カ国のトータルでですね、減ってきている。日本は 1.5 倍に増えている。一方で自然エネルギーはですね、ドイツと日本と比較しますとこういう状態です。種類別に示したんですけれども、一番下がダムのついた水力ですね。日本はダム付きの水力が主力で、自然エネルギーの中でですね、8割ぐらいを占めている。で、他の自然エネルギーは増えてはいるんですけれども、この水力の比率があまりにも高いためにですね、この上下で、大体都市ごとの上下が決まるというふうなですね、こんな状況。ドイツは以前は水力が主流だったんですけれども、今は風力が水力をすでに上回ってます。一番上がバイオマスという生物資源ですけれども、これももう2007年の段階では水力を上回りました。こういうふうにダム付きの水力以外のものを増やしている。一方日本はどうかと言いますと、これは日本の長期エネルギー需給見通しです。2030年、一番右端が2030年ですけども、2030年に原発を電力の 49% に増やすと、こういう見通し、見通しとは言ってもですね、この見通しをやりますと大体それに沿って政策が進められますので、まあ、こういう方向に進めようということですね。日本でもですね、こういうことが可能だと私は思っています。これはまあ私が出している21世紀のエネルギーシナリオです。まあ、こういうふうにですね、緑の部分の自然エネルギーを大幅に増やせばですね、東電、CO2 の排出量ですね、大幅に減らすことが可能です。でこの分の自然エネルギーは日本で十分利用可能な量があるということを私は試算しています。まあ、先ほどの小出さんの話なんかですと、自然エネルギーはまあそんなにないですからねっていうふうな意味合いで話されてますけど、そんなこと決してありません。まあ太陽が1時間地球に与えているエネルギー量がですね、世界が1年間に使っているエネルギー量に相当しますので、そういうものがいろんな形に変わって、風とか水とかですね、バイオマスとかですね、変わっているわけですから、それを使う技術がですね、もうすでにたくさん開発されています。そういうものをこう使う方向にですね、政策制度を変えていけばですね、十分可能だということです。実際にドイツはですね、同じ2030年、さっき2030年日本が原発 49% と言いましたけど、ドイツは2030年までに自然エネルギー、再生可能エネルギーで 45% の電力を賄うと言ってるわけです。だから先ほど映画であったように、自然エネルギーはそんなにないということでは決してありません。ドイツよりもはるかに日本の方が自然エネルギーは豊富です。で、これはドイツのエネルギーシナリオですね。これはちゃんと政府が出しているエネルギーシナリオです。2050年までに 80% CO2 を削減します。で、エネルギーの効率を高めていきます。効率というのは目的通りに使うエネルギーの比率を高めるわけですね。例えば照明で言えば、白熱灯は100の電気を与えても光になっているのはわずか 8% です。これを蛍光灯に変えれば 25% に変わる。あるいは LED に変えればもっと変わる、もっと高くなる。有機ルミネッサンスという光を使えばですね、ホタルの光の原理ですけど、もう9割ぐらいが光になるわけですね。そうするとその分無駄がなくなるわけです。だからそういう無駄をなくせば、この一次エネルギーという資源としてのエネルギーは減らせるわけです。減らしても使うエネルギーは減りません。で、その中の比率の自然エネルギーを大幅に増やすということをやればですね、こういうことが十分に可能だということです。